窮地に陥っていた。末盛の合戦は前田家の桶狭間なり、刑事は末盛城へ救援に向かう。褒美の効く一輪、お松殿はまたくれるかな。この国の男、俺はやはり偽歌舞伎者だったようだ。石を張り通す自由は切り殺されたし。加勢しんのすけ、やらば地獄の鬼どもにかぶいてみせよ。やっぱりあんた、私がくの字。俺はお前に狙われる覚えはない。これを見て思い出さないか。もう一つ富士の紋章、俺が長篠の合戦で討ち取った氷室信成のものだ。そうさ、よく覚えてるじゃないか。くの一無常、その氷室信成は私の言い名付け。あんたは私から全てを奪った男なのさ。私は今まであんたを殺すことだけを考えて生きてきた。歌舞伎ごめん、うん、月と涙と父上、わしが執念を打つ。月は日の光を受けて初めて光り輝けるそうじゃ。お前はわしというひ弱な月を照らす光だった。そんなお前を不幸にはさせられぬ。月はいいな。月がなければ俺などとうに闇夜に迷い果てておった。まぶせみて、はあ、一向に聞こえませんが、もったいない。飼いならして手前の乗馬にいたします。悪魔の馬ボーナス右打ち。旗迷惑の黒影を退治せよとの命あれど、己が乗馬にせんがため、刀も持たずいざ参る。風を乗りこなせ。そんなに怒らないよな。俺は本当にお前が好きなんだ。エヴァを押し込み、悪